そうですね。10度も入ってる。回収しております。いやいや、お久しぶりです。ちょっと来ていきなり300円。来ていきなり、あ、200円。200円ですね。いやいや、まだまだ次とね、2ゲーム目、3ゲーム目とやりますから、頑張りましょう。さあ、川原さんからお金を。さあ、今まさにお金が。小銭がくれてやるんですよ。小銭が。いや。はい、じゃあ、もう、そうですね。暗くなった。暗くなったので、じゃあ、はい。映像です。すっごい熱い。まだね、順番じゃないですか。投げちゃう。早く投げたい。マジちょっと飛ばしていい？じゃあちょっと撮りますんで。後ろ姿から一回投げますんで、じゃあ。危ない。まずここにボールが当たるんだよね。確かに。じゃあちょっと飛ばしてもらって。史上初の映像です。なんとこの格好のまま投げます。
この角度投げます。この角度も投げます。かわいい。ちょっとかわいい。9だけ投げます。手からです。さあ、世紀の一瞬ですね、これ。やばい。邪魔か。完璧。邪魔これ。自分も倒れるんだよね。多分ね。おい大丈夫か本当にっていう。ああ。最低です。謝った。危ない。ちょっと酔っ払ってませんね。危ない。以上で。ありがとうございました。ゲームも中盤で終盤。さあ投げた。うわーついに来た。
はい、
ます。いらない？いる。あ、どっち？今9時です。あ、じゃあもう一ゲーム。あ、そうです。多いな。出るたびに出て。いや今 MVP の呼び声が高いんですが、今回は無理でも次回は200アップで。そうです。明らかにうちの勝ちはおかげです。やばい。最強です。やばい。久々女性でこれで久々の女性の登場です。女性の登場です。ということでまだね200出したのに2人しか確かにね。未だに延べにしたらもうさ50今日が女性で200来てる。1人はほら何回連続ですか？全部1回目しかもハンデはない。いやいやいやこれで投げたもん。いやすごい。これで投げた。ハンデ与えてない立ちなんですよ。実力を今味わったけどしても今からまたカツアゲをするんでちょっと取っていただきいやまた見られた光景が300円をいただいて皆様すみませんが300円をまた回収がエビさんにではいや笑っております笑いしております悔しい次は勝ちたいいやまたエビさんの回収タイムです。どうですか今回のもう皆さん細かいお金がないということで1万円で移りましたからどれだけもうちょっとしたら来るんじゃないですか。どれだけもういや結構なお金で大丈夫ですか？一応こうねおーあこれはいいやちょっと弱い50玉ですよね。いやもうすごいボーリングってこんなに楽しいですか？やばいっすね。ひどすぎます。こんなに儲かるんだ。弱いやつが吠えるな。最悪です。ひどい。すいません今日手学のシーンでよかった。いつもは大体取ってる方だったんで。いやいつもお前がひたすら俺たちから持ってってんだよ。ハラモンって言われてるわけですよ。たまにはこいつ。たまにはね。いやそんなことはおーいやもうすごいですね。このチームは素晴らしい。出てくる。おっと3勝。こぼれちゃう。いや溢れるようであればいただきますよ溢れるようであればダメですか？そうですか。はいもう残念もうすごいお金大好きでお願いします。本当にこれはもう俺か？じゃあありがとうございました。次で最後のゲーム